大義の前に犠牲になるか。Ich will alle Tage mitspielen! Ja! Starte das verdammte Spiel! お待たせしましたわ。あら、約束の時間よりずいぶん早くいらっしゃっていたのですね。ヨハネ様のリトルデーモン4号、黒沢ルビーです。一番小さい悪魔。かわいい。タクはうんざりだ。上く上げていくか。ブッブーですわ。シルクの息吹。満足か。